よねこれ。ゆき。だってこれ台風19号ちまれです。こんなことあるっけ？ねえねえゆき。もしさ台風19号でさ木が倒れたら？台風19号でさ木がねもしさ倒れたらどうする？やばいでしょ。木がね倒れてぶっ飛んだら、飛行機が台風のせいで墜落してきたら、それはよくあるよ。でしょ。それ怖いよね。怖い。